こんにちは、オートデスクラーニングパートナースペシャルサポーターの石です。本日はフュージョン360の絶対に覚えてほしい4つのコマンドをお紹介します。フュージョン360を開くといろんなコマンドが並んでるんですけど、その中でもね、この4つを覚えてもらえば大抵のモデリングはできるコマンドがあるので、それを一つ一つ紹介していきたいと思います。フュージョン360を簡単に説明していくと、まずオートデスク社が提供している高機能型のクラウド 3D CAD ソフトです。クラウドベースですので、作ったデータなどはクラウドに上がってログインするとどのパソコンからでも見れるようになっています。通常フュージョン360はサブスクリプション型で、そして無償体験版もあります。学生や教員の方は無料で使うことができます。フュージョン360でよく使うモデリングを紹介したいと思います。幾何学的な工業製品などの形から、滑らかな車のボディのような形まで作ることができます。そして今日紹介するのはこの4つの機能です。押し出し、回転、スイープ、ロフト、この4つのコマンドが使えるとほとんどのモデルをモデリングすることができるようになります。かなりよく使うこの4つのコマンド、今日はぜひマスターしていってください。動画を見ながら使える練習問題を概要欄に貼っておきました。ぜひご活用ください。後ほどダウンロード方法はご紹介します。今図に出てます押し出し、スイープ、回転、ロフト、この4つをやっていこうと思います。今4つのコマンドが出てるんですけど、このコマンドは実はスケッチを書いた後に実行するコマンドの4つになります。この4つのどのコマンドを使う際にもスケッチが必ず必要になるので、スケッチの書き方を見ていきます。まず各面を床に書くのか壁に書くのか XYZ 軸で選びます。そしてスケッチっていうのは線画みたいなものを書いていきます。こんな感じで線を閉じます。今四角形を描きました。この描いたスケッチに対してですね、いろいろコマンドを加えていくんですけど、その中に押し出し、回転、スイープ、ロフトというのが上に出てきます。このコマンドをかけて3次元の立体にしていくものになります。今回はあらかじめスケッチを用意しておきました。なのでこのスケッチに沿ってコマンドを適用して立体を作っていきたいと思います。押し出しをやっていきます。押し出しはこの3つの四角形を押し出して立体にしていきます。押し出しは作成の中の上から5番目、コマンドにカーソルを当てると横に説明が出てきます。これはプロファイルまたは平面を選択し、押し出す距離を指定しますと書いてあります。プロファイルというのはですね、先ほど書いたスケッチが閉じている状態をプロファイルと言います。このように閉じてないスケッチ、この曲線閉じてないですね、閉じてないスケッチはパスと言います。プロファイルとパスという呼び方だけちょっと覚えておいてください。それではもう一度押し出しを選択します。押し出しを押すと右横にブラウザが出てきました。今プロファイルというところにハイライトされてますね。このプロファイルをハイライトされているので、プロファイルでこの3つのスケッチを選択します。そうするとプロファイルのところに3選択済みと出てきました。今選択したらここに矢印が見えますか。この矢印をドラッグして手前にぐーっと引っ張ります。そして OK を押すとこのように立体ができました。これが押し出しです。一番よく使う機能ですね。練習問題をダウンロードされた方は、何かのコマンドを適用するとたまにスケッチが消えてしまうことがありますので、スケッチが消えてしまわないように必ずスケッチはあります、目のマークを押して必ず全部を表示させておいてください。それでは続いてスイープをやっていきます。スイープはですね、この
円のプロファイル閉じたスケッチをこのパス、この曲線に沿わせて立体を作っていきます。それでは作成の中の上から7番目スイープを選択します。はい、今ブラウザが右に出てきましたね。プロファイルのところで閉じたスケッチ円をクリックします。そしてパスのところでこの曲線をクリックします。はい、そうするとこの円がパスに沿って立体を作りました。これがスイープですね。はい、続いて回転をいきます。回転体って皆さん聞いたことありますか？シンメトリーな形でよく使われるんですけど、例えばコップ、そしてまあ壺とか、そういった形に使われます。もう皆さんこの形を見てわかると思うんですけど、壺のような形を作っていきたいと思います。このプロファイルをですね、この縦軸に沿って一周回転させると壺ができますよね。それをこの作成の中の回転というコマンドを使ってやっていきます。回転をクリックします。プロファイルで閉じたスケッチをクリック。次に軸でこの縦の方ですね、縦の軸をクリックします。はい、そうすると壺のような形ができました。これを軸を縦軸じゃなくて横軸を選んだ場合、ちょっとやってみます。軸を横軸に設定、そうするとこのような麦わら帽子のような形ができました。同じプロファイルを選んでも軸をどこを選ぶかでかなり形が変わってきます。はい、それでは最後ですね、ロフトと呼ばれるものです。ロフトはですね、今一番下に円形のスケッチがあって、少し浮いたところに四角形の図形がスケッチが書いてあります。この2つの図形を選んで、そうすると自動的にシームレスにこの図形と図形をつないでくれるコマンドになります。それではやっていきましょう。作成を押してロフトをクリックします。円形と四角形をクリックします。はい、そうすると円形から四角形がつながるように自動的に図形をつないでくれました。これがロフトという機能になります。ここまで4つのコマンドを紹介していきました。この練習問題は概要欄の URL にあります。 URL を押すとブラウザが立ち上がります。そのブラウザのですね、 Fusion360 で開くというボタンを押すと、今日紹介したモデルが Fusion360 に取り込まれると思います。その時に最初のスケッチの状態から始めてほしいので、下にあります履歴バーをですね、必ずスケッチの手前、この青いコマンドの前に戻してから練習問題をやってみてください。そして最後までまたね、バーを戻すと答えが見れるようになってます。ぜひ皆さんやってみてください。はい、ということで解説していきました。ご視聴いただきありがとうございます。このチャンネルでは毎週水曜日、 3DCAD、3D プリント技術を使った情報を発信しています。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。それではまた来週。ここで現在進行中のコンペ、キャドラボクリスマスの応募作品の紹介です。かわいい雪だるまを作ってくれました。このコンテストはまだまだ募集しているので、ぜひ概要欄からチェックしてみてください。ハッシュタグキャドラボクリスマスでも応募作品を見ることができます。そして入賞者には豪華賞品も用意しております。ご応募お待ちしております。